あら。ふんふん。右耳、しっかり上に向けられましたね。いいですよ。非常にいいですよ。満点の行動ですよ。そいじゃ、お利口な君のお耳をきれいにしてくれる耳かき棒の紹介だ。使うのはですね、これだ。響いちゃっていますでしょ。まあそうだよね、音叉ってものと耳かき棒をぶつけ合わせたからね。そうやるのを音叉耳かきというもの。耳の中に耳かき棒を入れて、音叉で耳かき棒を叩いて揺らす。その振動で耳の中のひっついた耳垢を全部取るっていうわけ。なんて言われてもいきなりお耳の中に入れるのは怖いだろうから、耳の表面をお掃除して私のお掃除の仕方に慣れてもらおう。そうすれば私の耳かきテクに全信頼を置いてもらえると予想。そんなわけで初手は耳の表面から対戦よろしくお願いします。ささ、しっかりお掃除して、運気アップだ。力加減はどう？少し気持ち強めにやってるけど、痛くない？痛くなかったらちょいしつこい汚れを見つけてしまったから、このまま続けるね。下曲がっているとこに汚れが結構あるんだよね。
ましょうか。耳裏もしっかりお掃除しないと運気が悪くなるんだよ。よし、これで綺麗になったかな。耳かき棒の先にも悪い赤がいっぱいだね。そうなればこれはお掃除が必要だ。大げさに供述してみたけど、ああ、掃除するつもりだったんだけどね。清潔にしながら耳掃除した方が運気アップするからするんだけどね。まあそんな事情があるので、お掃除の時間もらっていいかな。あ、待っている間そのまま目つぶって楽にしててね。よーし、それじゃあ耳の中のお掃除張り切ってやっちゃいましょうか。あ、最初はスタンダードな耳の中のお掃除で、音差は頃合いを見て投入していくからね。まあとりあえずこれは私のさじ加減だし、とにかくやっちゃおうか。さあ、お耳かきの新体験を、その耳で、とことん味わえ。汚れがあったわね。
よし、これでいいかな。じゃあ、音叉を使っていくよ。耳の中がむわーんって感じになるけど、怪我をしたりとかはないから安心してね。それじゃあ、音叉投入。振動で取りにくかった赤が取れたよ。よーし、一旦終わり。まだあるけど、お掃除も大事なんでね。じゃなきゃ耳かきの意味もないからね。そんなわけで、じっとして。今耳かき棒を引き抜くよ。続きをやっていくよ。今度は最初から音叉を使いながらやります。はい、音叉また行きます。ちょいお耳の中震えるよ。心地いいのかい？お顔、可愛くなっちゃってるぞ。
れ様でした。これでお耳は、だいぶ軽くなったと思うよ。今、耳かき棒を外に出して、残りの赤も出していこうね。おお、こりゃまた困ったちゃんの形してたね。こんなのが居座ってたら、運も悪くなるよ。どう？耳の通りが良くなって、気分もウキウキでしょ？私の耳かき、快適だったかな？ビクビクって震えちゃったね。まあ、その反応を見せてくれるなら、よくできましたってことだ。お掃除終わったら、左も同じようにするんで、よろしくだよ。はい。そのためにも、まずはしっかりとお掃除、お掃除。終わり。では、左も合図するから、私に向けてね。はい。